チス誰も知らない銀河団員、イカレタコスケです。これだけは絶対にやっておきたい、やっておかないと後悔しちゃうこと、ご紹介していこうと思います。まず、主人公の名前は、きちんと考えて決めよう。後で変えることはできません。髪型とか眉毛の色とかはね、いろいろいじれますけども、名前変えられないんでね、アップデートで変えられるようになったら、ちょっと考えようと思います。二つ目、この銀南っていう胃腸紹介の商人があるタイミングから、あれ最初からいたっけな、登場するんですけども、この銀南さん、まあレアなアイテムを売ってくれるんですよ。でもたまに謎の家具を売りつけてくるんですけども、その値段が数万円なんですね。で、これ何に使うかっていうと、ポケモンであるロトムの進化用なので、そんなに急いで最初の方に買う必要がありません。なんだろうと思って間違えて買うと金欠になるんで、まあ、ロトムがすごい好きとかでなければ、てかそもそもロトムそんな最初の方手に入らないしね。気をつけましょう。これもかなり気をつけてほしいですね。取り返しがつかないので、ですね、ボックスの拡張、牧場の拡張ですね。牧場の拡張をする方法があります。っていうのは、まず全部のページにポケモンを1体以上入れた状態で1回牧場を閉じると。これストーリーの進行度によって拡張度合いが変わるらしいんですけども、これやりすぎてしまうと最大で960体分のページが追加されることになるんですね。でも、この通り非常にページを移動するのが大変になってしまいますんで、自分が使う以上の牧場を拡張しない。これは割と大事です。まあ、ぶっちゃけ私16ページですけども、まあ使わないですよ、そんなに早々は。相当ポケモンを集めないと埋まらないですから。なんでむやみに牧場を拡張しないことですね。4つ目、これはお金に余裕があったらなんだけども、お守りですね。これ特に、うせものと丈夫に関しては、もし余裕があったら1、2個持っておくといいと思います。うせものは主人公が倒れた時に自分の手持ちのアイテムの代わりにドロップされるお守りになります。なんでね、これストーリー道中でね、実はいつの間にか進化アイテム持ってたりするんだけども、それを遠慮なく落とすんだよね。で、一応、オンライン繋がってれば帰ってくるんだけど、私最長2日間ぐらい帰ってこなかったことあったんで、このうせものに関してはね、1、2個持っておいてもいいと思います。ちなみに最大5個買えますけども、だんだん値段が上がっていく収蔵方式ですね。ことぶき村恐ろしいですね。ちなみに丈夫に関しては、時空の歪みでレアポケモン狙う人なんかはお金たくさんあると思いますんで、少し多めに持っておくと、時空の歪みでね、攻撃を食らってレアポケを逃すってことが減るかなと思われます。ただ、値段に見合うかと言われると、微妙なラインです。けども、まあ、本当にお守り代わりに1、2個持っておくのはいいかなと思います。これまたストーリー道中、まあ、クリア後は皆さんやってると思いますけども、大量発生っていうのが起きます。これ大量発生っていうのは、色違いポケモンを集めてるのであれば、色違いが出る確率が最も高い状態なので、もし色違いも集めたい人は、ストーリーの道中であってもめんどくさがらずに、とりあえず一回見に行きましょう。で、色違いがいたらゲットしておきましょう。厳選まではね、わざわざする必要はないと思いますけども、クリア後でも全然できますんで。でも、この大量発生って結構、まあ、たくさん起きるようで、じゃあ自分の目当てのポケモンの大量発生を起こせるかっていうと簡単には起こせないので、なるべくね、これ一回覗いて色違いいるかいないかぐらいは確認しておくといいと思います。同様に時空の歪みも途中から発生するようになりますけども、ま、時空の歪みのポケモン強いので、そのポケモンと戦うのはまあちょっとお任せになりますけども、ポケモンに興味がなくても、とりあえず時空の歪みは探索しておきましょう。お金になるアイテムであったり、まあ、経験値飴であったりね、それからレアな進化素材っていうのがドロップしています。これ拾うだけなんで、モンスターとの戦闘はありませんので、覗いて拾っておきましょう。特にね、進化素材なんかは後で手に入れようとするとめんどくさいものが多いんで、その時に拾っておけると、自分の好きなポケモンを手に入れた時に、そのポケモンを進化するのに使ったりする可能性がありますんでね、時空の歪みもね、なるべく覗いておきましょう。次、灯火集めに関することですね。
あの奥に見える紫色に光るやつです。これ夜だと見えやすいんですけども、まあそれはさておくとして、道中でちょいちょい見つけることになると思います。1個のマップに結構な数が起こってますんで。ただこれ最終的に全マップことぶき村合わせて108個だっけ集めなきゃいけないんですよ。で最終的に見つからない、あの数が減っていけばいくほど見つけにくくなるじゃないですか。そのため見つけた時に必ずこれチェックを入れておきましょう。何でもいいのでね、どんなマークでもいいので自分で決めて、でそれを見ながら後で攻略サイトなんかで取り逃しているところをチェックしないと、マジでどこにこのどこのを取り忘れてるのか分かんなくなると詰みますんで灯火集めをする場合は夜で、必ず見つけたところでチェックしておく。あ、夜見つけやすいね。あそこにもありましたね。テコロです。次にこちら、揺れている木ですね。この揺れている木はポケモンをぶつけるとモンスターが出現するんですけども、これは揺れている木専用のモンスターなんですね。揺れてる岩からは通常存在するポケモン出てくるんですけども、揺れてる木からはこの木専用のポケモンがよく出てきます。ミツハニーとかも出てきますけども、で中でも、まあ、かなり最近バグとかで有名になったチェリムさんっていうね、チェリムっていうポケモンがいるんだけども、このポケモンもまたこの揺れてる木から出てきますんで、見つけたら必ず中のポケモンを引っ張り出してチェックしておきましょう。もしね、あの戦うのめんどくさいなと思ったら逃げればいいだけなんでね、こうやって。なんでこの揺れる木は必ずチェックしておきましょう。これも私は取り逃してしまった問題ですね。まあ、後半の後半なんでちょっと詳細を伏せますけども、洞窟の中で洞窟を守護している親分ポケモンと戦うタイミングがあります。そのタイミングで何匹かの親分ポケモンと戦うんですけど、この親分ポケモンはその時ゲットしておかないと野良でゲットすることになるんですけども、野良では親分ポケモンをゲットしにくいポケモンなので、まあちょっと覚えておきましょう。後半の方で戦う親分ポケモン、イベントで戦う親分ポケモンはなるべくゲットしておきましょう。そのタイミングでゲットせずに倒してしまうとイベントが進んで、再度挑戦はできなくなります。落とし物は拾いましょう。この落とし物、NPC の落とし物とプレイヤーの落とし物等々に分かれていて、で、確定でお礼がもらえるわけではないんだけども、とりあえず確定でフレンドポイントがゲットできます。で、フレンドポイントはここのお姉さんから道具引き換えで、まあ、いろんなレアアイテムと交換できますんで、ここにないものもありますけどもね。ストーリーが進んでくると、ここの確か陳列が増えていきますんで、まあ、ここも一つ覚えておくといいんですけども、それとは別にですね、この落とし物通信のね、この右側に書いてあるアイテム、わかりますかね？たまにもらえるんですけど、中には、経験飴 XL っていうストーリーの序盤では、絶対に手に入んないようなアイテムが入手されたって報告もあります。私もちょっとストーリークリアしちゃってるからそこ確認できないんだけども、かなりレアなアイテムがありますんで、落とし物はこまめに拾っておきましょう。これ多分ね、1日にね、取得できる落とし物の数が決まってますね。前私落とし物拾いまくってたら、拾える量がなくなっちゃったんで。なんで、落とし物はね、なるべく拾っておきましょう。で、どこに落とし物、その落とし物があるかっていうのも、右下に書いてありますんで、まあ、なんだったらね、自分が、これもらえたらいいなって思うような落とし物を拾いに行くってのもありかもしれません。そして、最後に、これは絶対にやってはいけないこと。ストーリーを進めていくと、いわゆるレジェンドポケモンっていうね、伝説ポケモンっていう超レアなポケモンと出会って、まあ入手することになるんですけども、これを逃がしてしまうとどうやらポケモン通信で交換でもらう以外に再入手する方法がないらしいんで、これはガチで取り返しがつかないっぽいです。これ気をつけましょう。それから最初の御三家のポケモンですね。このポケモンは後半で入手できますけども、旅のお供として連れていく、まあ序盤中盤ですねは手に入らないので、まあ、しっかりと選びましょうといったとこでしょうか。まあ私いろいろやらかしまくってるからね、本当これからの人、道中の人は気をつけていただきたいと思います。それでは誰も知らない銀河団員、イカレタコスケでした。 TU
回れ回れやれ風車また同じ場所へ帰って揺れて揺れて果て間な心君は知らない、まあ